早めの段階で宇宙飛行士降りてる時あるよって。降りてった。テンション上がって大きい声出しちゃった。降りてった。このハテナがここにはあるんですよ。このハテナをね、頭につけてるペンギンがいるやん。終わりこれです。ポイン
Boing.